ですね、ホリデーの、これ、いや、つけない、明日からですね、つけない方がいいと思います。環境キャンプですね、カフェから観光客に分かるからですね、明日ですね、スケジュールの完成を確認してもいいですか？
まだしないよ。